私から回すね。ラッキー、ソーセージが大好きなのよ。大きいのが当たってよかったわ。美味しそう。カモン、今度は私が回す番よ。私が欲しかったのはゴキブリじゃなくてお菓子だったのに。もう一回回してもいい？ダメ、そうはさせないわ。私にゴキブリを食べてもらってほしいの？気持ち悪いじゃない。絶対に食べないわ、怖いの。食べたくないなら罰ゲームを開けてもらうわよ。やだやだ、やだ、やっぱり食べる。ピザには合わないと思うんだけどな。あ、手が襲われたわ。こんなの嫌なんだけど。最悪。ジュリーは何見てるの？早く食べなさいよ。そうね、ピザをホットドッグにしちゃおうっと。中には美味しいソーセージを入れちゃうわ。これで本物みたいでしょ。美味しい。ソーセージが完璧にマッチしてるわ。普通のホットドッグよりも美味しい。ジュリー、私に食べてもらってほしいの？喜んで手伝うわ。何してるの？食べていいって言ってないわよ。返して。え、私のソーセージは？いやよ、こんなにたくさんいるじゃない。ピザが食べられちゃうわ。すごい、本当にたくさんいるわね。みんな邪魔よ、ピザを食べさせて。あー、ほとんど何も残ってないわ。でもこっちの方が食べやすいわよね。ゴキブリを食べたの？気持ち悪い。口の中に何かいるわ。ブラウス、あー、どっか行って。口の中にゴキブリの王国ができたのね。今度は私から回してもいい？ Please. 何が当たるかな。最悪、ミミズだけはやめて。ガムがいい。やったー、ハババババ大好きなの。最高。今度は私の番ね。ずるいじゃない。ミラはガムで私は鳥の足なの？気持ち悪くて恐ろしいじゃない。運が悪かったわね。早く食べなさいよ。そうね、早くトッピングするわ。ガムをピザに乗せたら可愛くなるわよ。カラフルで長いから最高のピザになるわ。美味しくなること間違いなし。見て、すごい？最高でしょ？いいわね。鳥の足とは違って。あ、いいこと思いついた。ドッキリを仕掛けてミラーを楽しませるわ。何よこれ。あ、やめて。何してるの？早くピザに乗せて。そっちの方がいいでしょ？もう何なのよ。ピザを楽しみたかったのにこの鳥の足を食べないといけないの？どう？美味しい？気に入った？からかうつもり？自分のピザを食べなさいよ。そんなの簡単よ。美味しいピザなんだから食べちゃうわ。最高。ピザとガムってこんなに美味しいのね。美味しすぎてたまらないわ。こんなに美味しいピザは久しぶりよ。今度は風船を作って遊ぶわ。すごく大きいね。大きければ大きいほどよく割れるわ。さっきのは何？何も見えないわ。鳥の足を捨てるチャンスだわ。ない方がピザが美味しいの。ジェリー、何も知らないとでも思ってるの？全部見てたわよ。残念だけど罰ゲームルーレットを回すわよ。あんまり悪くないものだといいんだけどな。
やった、雨だ。鳥の足の雨はどう？あはは、助けて、気持ち悪い鳥の足が降ってきてるわ。ジェリーすごく面白いわよ。今度はどんなお菓子かな。やった、ラッキー、目玉グミを食べる時が来たわ。食べるだけじゃなくて遊ぶこともできるのよ。ミラ見て、指に目玉があるよ。遊びはこれぐらいにして、そろそろ食べるわ。どう？おいしい？すごくおいしいわ。ピザと食べたらもっとおいしそう。私だって食べたい。タコ？お菓子が良かったのに。タコってヌルヌルしてて気持ち悪いじゃない。最悪なピザになりそうよ。気持ち悪さが想像できるわ。運が悪かったわね。気持ち悪い。私の目玉グミは美味しくなること間違いなしよ。見た目だって最高でしょ。最高。たまらなく美味しいわ。もう止まらない。私もグミ食べたいな。そうでしょ。こんな美味しいピザを食べてる自分が羨ましいぐらいよ。目が口から出てくるわ。またふざけてるの。すごくいい気分なのよ。ミラはなんで食べないの。忘れてるのかと思ったのに。タコなんか食べたくないわ。中でひっつかないといいんだけどな。かわいそうに、見てるだけで気持ち悪くなるわ。当たり前でしょ、タコなのよ。ベロにひっついてくるの。ジュリー、全く笑えないわよ。見てなさい。あ、何よ。よくもやったわね。これでタコは面白くないって分かった。後悔してもらうわよ。ピザを丸ごと口の中に突っ込んでやるわ。そうしたらタコを一気に食べてもらうわ。えい。あ、気持ち悪い。ひどいわね。いいえ、自業自得よ。召し上がれ。じゃんけんぽん。勝ったわ。やった、フライドポテトだ。ゴキブリは好き？ゴキブリを食べてもらうわよ。ジュリー、ズルしちゃいけないのよ。元に戻して。じゃないと罰ゲームルーレットを回すわよ。ああそう、やった、フライドポテトがたくさんあるわ。いい匂いね。早く食べたいな。ジュリーも早く回して。そうね、何か美味しいものが当たるといいな。お願い。最悪、ニンニクだけはやめて。臭いじゃない。おかしいわね。ないわ。じゃあ何も食べなくていいってことね。よーく見て。確かに臭いわね。あー、なんで私にかかってるの。食べるものなんでしょ。まずはニンニクをどうにかしないと。専用のボックスだってあるのよ。まずは中にニンニクを入れるの。パパッと綺麗なニンニクができるのよ。できた。これで綺麗な絵ができるわね。例えばハート。いいアイデアね。私はポテトを使って喜びを表現するわ。ハートよりもニコちゃんの方がいいでしょ。かわいい。真似したわね。私のハートよりも上手なものはないわよ。そうね、早く食べなさいよ。こんなに綺麗なのに食べないといけないの。ズルしようとしないで、
罰ゲームタイムね。なんでこんなに運が悪いの？ニンニクピザをシェイクにしないといけないの？ブレンダーはあるからすぐに作れるわよ。何ができるのかな？まずい何かよ。確かめてみましょう。はい、入っちゃったらミラのせいだからね。こんなのを飲んだら気分が悪くなるわ。そうね、最悪な見た目。口の中にゴミ箱があるみたいよ。もうすぐ吐いちゃうわ。あー、気持ち悪い。最悪、助けて。あ、ニンニクのせいでミラが。どうしよう。私は大丈夫よ。フライドポテトが私の顔にくっついたわ。やった、まずは簡単なものから。フライドポテトを作って。簡単よ。分かったわ。ちょうど料理できるようになりたかったんだよね。みんなが皮を剥いてる間に僕はオリーブオイルを用意するよ。多ければ多いほどいいと思う。あと少しで沸騰するから切ってあるポテトを油に入れよう。ちょっと待ちなさい。あ、熱いよ。油が跳ねてる。何してるのよ。油は危ないのよ。ゆっくりゆっくり入れないとうまくいかないでしょう。ほら、フライドポテトの出来上がり。あとはソースを足すだけね。そんなのフライドポテトじゃないでしょ。私は本物のポテトを作ったわ。でもまだまだこれから。見てなさいよ。ベーコンとソースと最後にローズマリン。すっごくいい匂いね。そうだ、まだ諦めちゃいけない。海のポテトを作ればいいんだよ。ストロベリーシロップも用意したらすっごく美味しくなるって聞いたことがある。すごい。このポテトから食べてみるね。あ、おばあちゃん、美味しいよ。あ、ローズマリン嫌い。悪いけど気に入らなかったわ。グミポテトはいいアイディアだと思う。お兄ちゃんすごいね。優勝者はおばあちゃん。やったわ。今度はお寿司を作って。お願い。やってやるぞ。最高なレシピで作るわよ。寿司？田舎者は寿司が何なのか知らないのね。なんですって？一番美味しい寿司を作ってみせるわよ。普通の寿司じゃつまらないね。いろんなお菓子を使って寿司を作っちゃおう。中には生クリームを入れるよ。目玉グミも使えるね。あとはハリボー。いいね。そしてもちろんチョコシロップ。すごいじゃない。私ももうすぐ作り終わるわ。シェフの手順を真似すれば完璧よ。結構簡単ね。簡単ですって？すっごくまずい寿司が出来上がるんでしょうね。ソースじゃないの。これって何？アボカド？綺麗に巻くのが大切なの。おばあさんにはできないでしょうね。じゃーん。あと少しで完璧な寿司の出来上がりよ。あら、寿司ってこんなに不気味なのね。今度はサーモンの出番ね。
サーモンはたっぷり使うのが大切なの。お醤油も忘れずにね。お魚ですって？わかったわ。完成よ。美味しくできたかな？あら、シェフの寿司の方が素敵ね。ビンゴ。でもいいこと考えた。きゅうり巻きを作っちゃうわ。健康にいいし美味しいわよ。まずいと思うわ。なんですって？きゅうりはすっごく美味しいわよ。お米も多めに入れないとね。美味しくなさそう。まだまだこれからよ。ほら見て、素敵でしょ。何これ？きゅうりとお米？こんなの見たことない。こんなの食べない。甘い寿司は喜んで食べるよ。美味しい。でもお腹いっぱいになれないわ。残り一品ね。わあ、本当の寿司だ。今回はシェフの勝ちよ。最初から分かってたわ。ワッフルは誰でも作れるよね。まずは生地から始めるんだよね。簡単にできると思う。まずは砂糖を入れよう。そして混ぜ混ぜ。いいね。次は小麦粉。あ、鼻に入っちゃった。あら大変。大丈夫さ、続けるよ。あ、全部入れちゃった。でも美味しいワッフルが作れるはず。できた生地をワッフルメーカーに流すよ。妹のために最高なワッフルを作ってやる。生地は美味しくできたわ。卵の殻も入らなかったし、美味しいワッフルになるといいな。二人はお砂糖を使ったけど、砂糖は体に悪いのよ。私は代わりにズッキーニを使って生地を作るわ。見てなさいよ。できた。あとは卵と小麦粉を入れるだけ。混ぜるわよ。ハーブも入れるの。まずそう。健康にいいのよ。ワッフルメーカーに流すわ。ワッフルが焦げないようにしないと。ああ、いいね。あ、焦げちゃった。熱いよ。でも大丈夫。生クリームとベリーとチョコソースで焦げた部分を隠しちゃうよ。ほら、いい感じ。ワッフルといえばメープルシロップよね。バターも乗せるわよ。おいしそう。私のヘルシーワッフルはハーブで飾るわ。食べたいな。お兄ちゃんの焦げてる。こんなの食べないわよ。これ何？ズッキーニと草？
野菜大嫌い。あ、おばあちゃん、すごく美味しいよ。今回の優勝者はおばあちゃん。頑張った甲斐があったわ。美味しいコーヒーが飲みたいな。OK OK、 分かったわ。あ、いいこと考えた。熱いコーヒーだとつまらないからフラペチーノを作っちゃおう。行くぞ。とりあえず氷をたくさん用意しないとだね。そして美味しいチョコシロップも絶対に必要。コーヒーはスターバックスのを用意してるんだよ。トゥイックスのシェイクも合うと思う。牛乳の代わりに使ってみるよ。私はインスタントコーヒーを作るわ。孫の好みならよく知ってるもの。じゃーん、あとは生クリームとお菓子だね。いくぞ。オレオを粉々にしよう。チョコバーもいいね。ストローももちろん忘れないようにしないと。今度は私の番ね。コーヒー豆から本当のコーヒーを作るわよ。これぐらいで大丈夫。さあ、サイズを小さくするわ。見習いなさいよ。そしてやっとお湯を入れるの。コーヒーってそうやって作るの？いい感じね。カップに入れるわよ。ミルクだって自分で混ぜる。飾り付けだって忘れないようにしないと。このコーヒーから飲む。おばあちゃん、いつものコーヒーだよね。正直に言うと好きじゃないの。OK。こっちの方が美味しそう。美味しいけど苦いな。No。残りは一杯。あ、すごく美味しい。優勝者はお兄ちゃん。やった。あれ？ここはどこなの？チャレンジへようこそ。一番上手な絵を描いた人がチョコレートフォンデュをもらえるよ。でも条件が一つ。口で絵を描いてもらうよ。制限時間は1分。用意スタート。絶対に私が勝つわ。ジュリーは負けるわよ。一番上手な絵を描くのは私よ。ビンゴミラー、青色のフォンデュなんかありえないじゃない。勝つのは私よ。いいアイデアだってあるの。キャップを外せばいいのよ。そうした方が簡単。すごい。なんでもっと早く思いつかなかったのかな。やってみよう。あ、どう、できた？友達が大変な目に遭ってるっていうのに恥ずかしくないの？羽を使って仕返しするわ。そうね、待ってなさい。あ、アクション。あ、どうしよう、絵を汚しちゃったじゃない。これで優勝者は決まりね。バラーンだったらジュリーにも負けてもらうわ。アクション。何これ、やめてよ。ミラも待ってなさい。お願い、やめて。
Awesome! 時間切れだよ。Ready? 出来上がった作品を見せて。Oh, 何それ？絵の具をこぼしたの？顔まで汚れてるよ。スージーの絵もなんでそんなに赤いの？トマトでも食べてたの？それじゃあ優勝は不可能だよ。ミラの絵はまあまあだけど少なくとも赤くないから優勝者はミラだよ。やったー、私のものになったのね。私たちだって飲みたいわ。絶対手に入れるわ。おいしい。やったー、本当に最高よ。え、チョコレートは？おかしいわね、誰が飲んだのかな。二人がやったんでしょ。今回の景品はもっと面白いよ。このワンちゃん見える？景品はこの子じゃなくてこの子のうんちだよ。また口で書かないといけないから頑張ってね。用意スタート。うんちを書くのは簡単ね。本物みたいな絵を描くには匂いも必要ね。どうすればいいか知ってるわ。すごく臭いじゃない。何か腐ったの？気分が悪いわ。あら、足を洗ったのはずいぶん前の話なの。足で絵を描くのは難しいけど肘で描くのはもっと難しいわ。あ、でも大丈夫。マーカーならたくさんあるの。あ、え、すごい。私遅れてる。みんな、終わり。見せてね。見てください。ミラの作品はうんちに似てるけど、もっと上手に描けたと思う。スージー、すごいよ。すごい。クオ。ジュリーの絵は本当にダメだね。負けたかったのかな。それならうんちをゲットするのはジュリーだよ。嘘でしょ。スージーのせいで気分が悪くなっただけなのに。嫌よ。食べないといけないのがルールよ。最悪。チョコだと思って食べるわ。え、本当に食べちゃったの？これ本当にチョコレートよ。みんなも食べる？結構よ。今回の景品は魚です。美味しくない魚です。でもお絵かきに使うのはソースだよ。楽しそうでしょ。よーい、スタート。ソースでお絵かきしたことなんかないわ。うまくいくといいな。すごくたくさんあるわ。やったー。私ゴミ箱じゃないんだけど。私もそろそろ始めるわ。今まで描いた絵の中で一番おいしい絵になるわ。まずはケチャップから。私はチーズソースから始めるわ。黄色だから魚を描くのにはもってこいよ。いい感じじゃない。あれ？終わっちゃった。早く代わりの絵の具を見つけないと。そうそう、こんな感じ。すごくいい絵じゃない。
あ、どうしよう。早くしないと。そうね、私には指が5本あるの。5本使って絵を描けばすぐに終わるはずよ。すごくいい匂いね。少し食べてみるわ。おいしい。もっともっと食べたい。ミラ、ソース食べてるの？ポテトだってないのに。ソースが終わったわ。私の絵には落とさないで。ああ、台無しじゃない。おいしい。あ、ソースが終わっちゃったわ。負けちゃう。終わりだよ。出来上がった作品を見せてね。スージーの絵を奪うしかないわね。ジュリー、何それ。魚じゃないよ。ミラの絵は？お、すごいね。今のところは一番いい作品だよ。スージーは何もしなかったの？それなら魚をどうぞ。生魚は好き？なんで私なの？あはは、スージーが魚を食べるのよ。生魚なんか食べないわ。調理しちゃえばいいの。何してるの？ごめん、使い方がわからないの。魚に向ければいいのよね。見て、すごく美味しそうな魚でしょ。やっとちゃんとしたご飯が食べれるわ。おいしい。今回の景品はこのかわいい猫ちゃんだよ。みんなには猫のメイクをしてもらって。一番上手にできた人にはこのかわいこちゃんをあげるよ。よーい、スタート。私って猫みたいだからすぐに終わるわ。残念だけど違うわよ。優勝するのは私よ。鼻はできた。あとはヒゲだけ。ねえ、鏡って使ってもいいよね。鏡がないと上手にメイクできないじゃない。もうすぐできるわ。勝つのは絶対に私よ。ミラ、見て、ジュリーがズルしてる。使っちゃいけないのに鏡を使ってるわ。どうにかしないと。メイクを台無しにすればいいのよ。ねえ、何してるの？メイクが台無しになるじゃない。あー、子猫ちゃんが欲しかったのに私が負けちゃうじゃない。いいこと思いついた。スージー、鼻の化粧がちょっとおかしいわよ。私が直してあげようか。よろしく。直すわね。これでよし。猫そっくりよ。ありがとう、ミラ。そろそろ優勝者を決める時間だよ。ジュリー、見てられないよ。スージーのは何？それ猫じゃないよ。景品は海賊じゃないんだから。ミラ？なんてことしてくれたの？ミラの化粧はいい感じだね。猫はミラにあげるよ。やった！大切にするからね。アクション！アレルギーみたいね。大丈夫よ、その子は私たちに任せて。アクション！ミラが真っ赤になったわ。お医者さんを呼ばないと。ね？
かわいい。